皆さん、こんにちは。監督の入江です。クラウドファンディング、残り8日のところで、目標金額の100万円に達することができました。応援してくださった皆様、本当にありがとうございます。次なる目標として150万円を目指すことにいたしました。たくさんの方に見ていただくために、海外の映画祭にも出品することを考えております。そちらにエントリーするお金や字幕の制作にかかるお金、他にも宣伝だったりにかかるお金に当てさせていただこうかなと考えております。残り8日間、引き続きよろしくお願いいたします。